神戸の皆さん、こんにちは。のこその中野です。エアコンのお掃除は、のこそにお任せください。電気代や匂い、効き具合も劇的に変わります。のこそでは、エアコン洗浄で出たお水を流さずに固めて持ち帰っています。ぜひ一度お試しください。よろしくお願いします。